意外と統制の取れた部隊だ。油断するな。これ以上はやらせない。私は黒騎士ランス・カルザス。貴様らなど私の敵ではないわ。いけない。生かしては返さんぞ。少しでもレディン様のお役に立たなければ。負けるわけにはいかん。それ以上は無理だ。下がれライアス。敵は私が取ってやる。はい。この者に力を。傷を癒したまえ。熟練の剣技を見せてやろう。力が湧いてくるようだ。
また剣の腕。レティシア、無理はするな。下がれ。まだ大丈夫です。これは命令だ。一旦下がっていろ。ランス様。しては返さんぞ。力よ